ます。アンジェリーク実況は続きからやっていきたいと思います。今日は67日目。ですね、今回まあもうちょっと飽きてきたでしょ。見てる側も、やってる側も、やってる側もちょっと飽きてきた。正直言って。なので今回はね、意欲的に進むべく、私徹底的に調べ上げてまいりました。俺が今から何をするべきなのか、何を条件にしてこのゲームが終わるのか、その辺も含めてね、徹底的に調べてきたんですよ。でですね、私が今回からやろうとしていることは、110何日だっけな早速うやむやで申し訳ないんですけど、110何日かを超えた時点でエンディングに行けるようになるみたいなんですね。で、このオムーナちゃんが女王になる条件として建物を何個だっけなうやむやだな。何が調べ上げてきたよ。71個やったかな。71個以上建てれば、女王になるんだったかな。うん。で、逆に言えば71個以上建てなければこのゲームは終わらないんですよ。999日まで行くらしいんですね。はい。となるとだ、もうこれはね、男を手玉に取るために始めたゲームですから、全キャラクターの好感度と親密度、相性を爆上げにしてやりましょうと。でですね、ちょっと話が長くて申し訳ないんですけど、ロザリアを徹底的に叩き潰してやろうかと思いましてですね、今回実況を撮っております。で、今回はちょっとまあ中だるみがするようなところはカットしていくとして、基本的にラブラブフラッシュと会話、そして相手に建物が建てば徹底的な妨害やること、この3つです。非常にシンプルに。まあでもそれだけじゃつまらないんでね、公園リベンジをしていきたいと思っております。まあ今回は一発目なんでね、徹底的に調べた後の一発目なんで、まあね、なんていうの、会話成分多めにいきましょうかってことで、まあ音楽でも聴きましょうよ。とりあえずステレオでいいですよ。じゃあね、もう徹底的に調べ上げた記念にちょっとテンション上げていきましょう。きたきた、見てくれ、オムーナちゃんの顔、やる気満々ですよ。こんな顔して、もう腹の底は煮えくり返ってますからね。人への恨みとかも使うと思うんですけど、さあ行きましょう。オムーナちゃん、もう3分も取っちゃったよ行くぞ、さっさと。まあなんか他にももろもろあるみたいなんですけど、まあ、建物をね71個建ててしまうと、もう本当に終わっちゃうんでね、こちらからはもう基本的にこれから力を注いでいくことはないと思っていますね。とんでもないこと言ってますけどね、女王候補あるまじきってこと言ってますけど、占いじゃない、やっぱやめます。占いじゃなくて、まあまあ、あ、まじき、またまじきです、やめます。ごめんね、冷やかしに来たんじゃないんだ。おまじない。確かリュミちゃんだったよね。リュミちゃんとの相性だから、もう全キャラクターの相性をぶち上げていきましょう。ユミちゃんもう終わったっけ。ワイとキミヤ先占ったらよかったな。ちょっとまた間空いてるから覚えてないよな。まあいいや、まあ相性100に、相性100、親密度200っていうのが最高らしいんですよね。でまあ今回はね、一発目はとりあえず妨害しておきますかで、なんかね、一応妨害でも親密度上がるらしいんですけどね。お願いします。なんか会うことによって親密度上がるらしいので、リミちゃん今どんな感じですか。まあもう全員100までぶち上げてやりましょうということで、ラブラブフラッシュを89、もうこれで100でしょ。 OKOK。 なんかね、守護星同士の相性とかもなんか結構重要に重要ではあるらしいんですけど、一応ラナットとか、
クラビス、まあ、一発目はあいつをロザリアを引きずり落とすべくよっしゃ、じゃあリミちゃん終わったから次からクラビス様を100まで上げましょう。八百長を使って100まで上げましょう。ってことで妨害しに行こうよ。どうだろうね、カットしなくてもいいんやけどな。正直カットせずに長めにやってもいいんやけどな。オスカー様がケツを追っかけてる場合じゃないよね。何しに行ったっけ。あー、この人この人、そしっと徹底的に妨害してやりましょうよろしくお願いします。オスカー、オスカーじゃない、オリビエさん。あんまり高くなっちゃうとどうなってもないからね。あ、適当にしとけばいいか。ちょっと変わった、力貸して、妨害します。ちなみに公園が一番上がるらしいですね。やっぱり公園相当難しいんで、少しよろしくお願いします。もう建物根こそぎ住むところなくなるぐらい減らしてやってもらっていいですか。頼みますわ、オリビエ様。じゃあ寝ましょう。あー、でもなんやかんやなんか全部見たくなっちゃうし見せたくなっちゃうな。お、いやー、分かってますね。これ建物できちゃうんじゃないの。勝手に満面なく相性を上げてって最終的に100になるようにした方がいいのかもね。こういうなんていうの、勝手なあれが始まっちゃうからさ。なんか最初は相性上げに勤しんで、相性上げるだけじゃやっぱやダメみたいなんで、相性上げきってから親密度を上げていく感じにしようかな。叩き潰しやってください。こいつもロザリアから取ってくか。オリビエ様、オリビエ様あげるか。相性次、クラビス様、ああクラビス様入ってもらおうか。いやでもセーブしてないしな。公演チャレンジする前にセーブしたかったんやけどな。クラビス様のこと、あ、でもクラビス様のこと聞きたいから、クラビス様とちょっとお話ししよう。なんかね、話したりすることによって公演でどの選択肢を選べばいいかっていうのが分かるらしいんですよ。オムが、なぜかお前に会いたくなってな。会いに来た、告白ですか。お付き合いしましょうか。クラビス様喜んで誘いに来てくださってとっても嬉しいです。クラビス様素直だな、オムーナちゃんは。そうか、そう言われると悪い気はしないな。ちょっと嬉しそうだもんね、口角上がって。でどうする、お話しましょう。ここでおしゃべりしましょう。はい、座って何話す。愛について語らう。そう、何を話そう。故郷のこと、嫌いなものって、嫌いなものって聞いたっけな。故郷のことも聞いて、どっちも聞いてないじゃん、そんな。ランダムだな。嫌いなもの、クラビス様の嫌いなものを教えてください。ロブスター、あれはまずかった。とうとう、食べ方が悪かったのかもしれないが、いや、おそらく素材じゃないでしょうかね。ロブスターピンポイントで嫌うことなんてある。甲殻類とか言わない、そういうの。エビとかロブスターとか。全般がダメだなみたいな話やったら分かるんだけど、多分おそらくそれは食べ方で味変わらんしな、生で食ったのもしかして。私の話はこれくらいだから、もう良いかも。あざっすあざっす、ありがとうねこんなしょうもない話しにわざわざ家まで来てくれてありがとうね、クラビスさん。いやダメだな、俺カットとかできないわこのゲーム。ごめんね、相変わらず中だるみが続くかもしんない。そうしよった。楽しくてついつい。あ、またやるね君は。これ早急にあれですね、他の人たちを上げていかないと。あ、いや妨害しますよ、そんなことしたら妨害しますよ。ではオリビエ様取るか、じゃあオリビエ様をこちらに、あーくそ、ちょっとオリビエ様をこちらに陥落させることから始めよう。じゃあ、あ、
今日エクランドに行く日か。そうか、普通に会話しちゃったもんね。会話っていうかデートしちゃったもんね。いやそれでも300差がついてるんだ。まあエクランドに先に行くだけ行って、調子乗んなよお前、マジでボッコボコに叩き潰してやるから別に君に恨みはないんだから。さあオムのエクランドから行ってみます。毎回撮るのがさ久しぶりになっちゃうからさ、結構新鮮な気持ちでできるんだ。お待ちしてるんですよ天使様。いやー可愛くないんだ、好きじゃないんだよな。ルーバーさんはね、オッケーオッケー。まあでもルーバーは後回しよ、あいつ最後の方もう帰ろう。もう用はねえ、ここでやることは特にないはずなの。 ありがとうありがとう。じゃあオリビエを、寝ましょう。寝ます、寝ます、寝ます。オリビー、あ日曜日か、でも日曜日だからクラビス、クラビスの親密、いや親密度はまだ上げなくていいか。じゃあちょっとセーブしていいですかいわゆるリセマラってやつですね。もうね、このタイミングで占いに行けるみたいな話、お休みやないかい。何でそうやって。じゃあ、どうしよう。親密度を上げると、やっぱりあの、勝手にみんな力を注いじゃうからオリビエ様のとこに行こう。でお話ししましょう。おどうしたの、何したの。鏡好き、ナクシスト、ウシシンが好きなの。はい、おめでとう。今日もいいな、元気みたいだね。今日はウシシンが受けた仕事が休み、何しに来たのかな。部屋へ誘っています。せっかくだから行っちゃおうかな。やった、嬉しい。じゃあ相性、このこれからクラビスの先のオリビエ相性を爆上げにしてやりましょう。じゃあ何話そう、どんなことに聞いてやる。何だ、ああ苦手な女性像、これ興味あるな普通に。苦手な女性像、オリビエさんの苦手な女性像を教えてください。女の子って基本的にみんな可愛いんだけど、たまにどうしてもそうじゃない子がいるよね。外見じゃなくて気持ちの問題、すっごくわがままだとか、考えちゃうとかさ。いや、あなたがよく親身にいろいろ懇意に手伝っている方、おそらくすっごくわがままですよ。あの女はやめといた方がいいのでは。ちょっとならまだフォローできるけど、いつもそうだと重くなっちゃうよね。あ、こんなとこだ、これなんでよければそのうちまた話してあげるよ。あざっすあざっす。いや、これはもう私になびいた方がいいんじゃないですか、オリビエ様。だと思いますけど、このゲームやってる時俺めちゃめちゃ喋るよ。オリビエ様とおしゃべりしちゃったわ。あのもうこんな時間、結構長くお話してたもんね。あ、じゃあ寝ましょう。もう望みの予測とか何も関係ないからこれからやるのは徹底的に相性を上げて、徹底的に好感度を上げて、徹底的に妨害するだけなんで、シンプル。おー、なんだゼフェルさん。あー、ゼフェルか、ゼフェルな。ゼフェルもうこれ以上上げてもしゃあない。すまんなゼフェル。一応 これニュースすると好感度は下がっちゃうらしいんですけどね、親密度は。まあでもゆくゆく全員200にしてやりますんで動画外でやってもいいけどね、めちゃめちゃ爆上げです。でも痛いかやっぱり、それまでの好感度上げイベント。じゃあおまじないで、お願いします。あなたの力にかかってますから。オムーナちゃんとオリビエの心を繋いじゃってください。いやこれリメイク版のルトゥールやる日がすごい楽しみよ。夜の光が二人の心を優しく。 SP 版やってもよかったんやけどね。2週目は SP 版とかいう風なのでもいいかもしれないけどね。 SP 版っつってプレイステーション版は
このアンジェリーク1と全く一緒なんですけど、声優がついてるっていう話なんですよね。結構豪華なメンツなので、普通にそっちもやりたいなとは思っているんですけど、それだったらルトゥールでいいかなって思っちゃうね。あじゃあたぶんロザリアになりると思う。おーすげえじゃあもうめちゃくちゃにしてやりますよ。こっから大逆転劇決めてやりますよ。あのなんか親密200までいったらちょっとややこしいから、ちょっとオリビエ今回徹底的に落としますんで、すいません、オリビエ界になります。様とお話をしに行きましょう。あ、なんだ、お前人の男に手出してんじゃねえよ。リミちゃんはもう相性100だよ。バカ野郎、おめえに勝ち目はねえんだよ。一生やってろ。オリビエ様って奪ってやりましょう。話しに来ました。どんな話を、私のことを話します。そうだね、思うのは他の小学生ともこうやって話してるんだよね。あんたってさ、人と話すの好きなんだ。はい。お、思うのは私と同じだ。結構違うんだな。例えばこの人は人と話すのが好きっていうことが今分かったじゃないですか。これで公園に行った時に、あのカップル見てどう思うみたいなので、人と話すことが好きな人は、はい、人と話すのがそんなに好きじゃない人はいいみたいな感じらしい。オーケーオーケー、私は人と話すのが結構好きなんだ。マジマジは楽しいと思ってるかもね。じゃあ今回の動画の最後にちょっと公演リベンジしましょう。オリビエさん、今日話しただけで私も思うなのに少しは分かってみた。楽しかったよ。じゃあまたお話しましょうね、オリビエさん。いいじゃないの、いいじゃないの。上げすぎてもダメだね。土地からお前の土地から夢と愛を根こそぎ奪ってやるからな。毎回占いで見てやろうどうなんのか。じゃあお願いします。いつもお願いしますね。いつものよろしくお願いしますよ。あいつがセコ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 やってる間に私はチートを使います。でオリビエ様で、ね、よろしくよろしく、チート決めてやりますよ。ロスなんですよ動画時間長くなっちゃう。なんで占ってもらいましょう。でその後にお話ししに行きましょう。完璧では。お願いします。オリビエね、オリビエさんお願いしますね。どんな感じよ。このハートが赤に染まっていくのを楽しみにしておきましょう。あでも親密度全然上がんねえ。何さんかわかんないけど、ありがとうね。うるせえうるせえ、うるせえ、
差つけられてよくそんな調子こけんなあいつ、はい、いや楽しいゲームとして楽しいよ。私のこと、私のことを話します。俺のことをそうだね。俺は本当に女王になりたいな。あー、僕も入るんだ。あ、そうなんだ。まあ、私が多いなんて、そう答えるね。だってさ、私もどういう時は真面目に思っちゃうんだ。やっぱり女王になって偉い人なんだなって今日話しただけで私の思いが少しは分かったんだ。楽しかったよ。リエ様、じゃあ明日も来ますね。じゃあ明日も来ますね。あなた着々と根回しされてますけど、そんな余裕こいてて大丈夫ですか？今のうちにフェリシアに夢の力振りまいといた方がいいんじゃないですか？うるせえな俺。あ、なんだロザリアか。する暇が意外とないな。そうそう、あれがもう一だ、なんていうの、もう一ライフあれば結構はかどりそうなんだけどね。ありがとね、いつも。おふうなちゃんはいつでもベッドの上で待ってるよ。マルセル君、本音はマルセル君だからね。こんな行動にってしてたら信じてくれないやろけど、本命はマルセル君だよ。あ、セーブしといたよかったな。まあいいか。今日は水曜日でしょ。1週間って結構あんな。で、まあ今日も今日とて、いそいそと。よろしくお願いしますよ。いつものいつものやつやってくださいよ。はい、忘れたけど、あなた姉さん、姉さんって便利だな。姉さんって言ってたら名前忘れててもどうにかなるもんな。このカットだけがいらないよな。で、まじないで着々とハートが赤に染まっていくのを見ながら、200にいっちゃうとね、200にいっちゃうと多分条件満たした時点でエンディングを迎えてしまうので、まあそれはそれで面白いけど、マジかよ。なんか会話を楽しんだら、もうオリビエ無事上げるまで勝手に進めちゃってもいいから、なんか頑張れ、なんかちょっとやばいなって思ったらお前のこと徹底的に妨害しに行くから待ってる。よいしょ。また来ちゃいました。むしろあれ、いいえって答えてなんか、あ、やっぱみたいになるやついんのかな。俺オリビエ結構好きだけど、単純になんかラフそうだよ。てかなんかやっぱこういろいろ関わっていくっていうか、知っていくとみんなのこと好きになっていくんだろうね。だからこそみんなの好感度を爆上げしたい。頑張れロザリア。増えてってるな。そろそろ妨害してもいいけど、いやでも今回は日曜日までは突っ切るって決めてるんで、じゃあ今日も京都でいい。
定的にもう100まで100まで上げるから、ね、ウィリエ様で、おまじないで、はい、よしよしよし、ちょっと失礼失礼失礼、オムーナとこの美しいウィリエ様の心をですねラブラブしてくださいよ。ラブラブフラッシュ LLFH H じゃない S だ。ほんで、まあ、一応占ってこの人どんな感じですか。亀の歩みではあるけれど、まあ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 頑張って上がってはいっているね。1回のあの会話で3回ぐらいしか上がらんのきついな。あでもあいつの親密度がやっぱちゃんと下がってるな。よっしゃよっしゃ大丈夫です。1回妨害挟みたいけどな。でもラブラブフラッシュは1日に絶対挟みたいしね。くそー、これ最初から学んで始めてたらもっと楽やったな。何妨害すんの、殺すぞ建物1個でも取り壊してみよう。マジでさら地にしてやるから。ここに行ってお話ししましょう。今でもね、女の際あげとけばね、なんか女王様呼び出された時のどっちがふさわしいかみたいな、徹底的にこっちに流れるはずなんだ。会話でしたけど楽しかったです。ありがとう。じゃああと金土日だね。お前が公園に散歩するかどうかなんてみじんも興味ないし、建物一個でも壊してみろ。跡形もなくなると思う。あの血が。ありがとう。え？あ、ちょ。じゃあ今度にそんなこと言いながらまた今回もやってくれるんでしょ一丁。すごい心痛いでしょマルセル君。いや知れてますわ。でもあちょっとマルセル君、最近マルセル君何も仕事ない、てか誰も来ないやろ。じゃあ魔の日曜日に向けて頑張りましょう。ちょっとおい、めっちゃ邪魔しに来るよあいつ。マジでさらちに返す。なかったことにするよ。あの国を。で、占い。あ、占いじゃない。ごめんね。また間違えた。まあ、いいか。先に占いという。結局一緒だから。あ、違う。ジュリアスさん興味ないです。よくやるんだよこれ。さあどんな感じですか。まあもう占い見なくてもいいけどね。ああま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 あ43、ああちょっとずつ増えてますね。じゃあこれで、他の人は大丈夫です。いやもう話すこともなくなってきたし、公演やったら次回は100上げるまで動画外でやっとこうかな。ラブフラッシュ、ラブラブフラッシュして、じゃああとはオリビエさんとお話しして、で土曜日エッグランドの様子を見に行って、日曜日に公園デート決めてやりましょう。お願いだから日曜日誰も来ないで。ピンポーンとか言われたら心が揺らいじゃうから。今回オリビエ会にするって決めてたからね。いやお前割といっつもエゴさしてるやん。
いらっしゃらないやて。何もすることあれへんがな。なんだクラビスも。クラビス様とお話ししとこうじゃ。あ、妨害してもよかったな。まあ、いっか。え、なに？怖い。正直によかおう。私は心の底でお前待ってた。私としたことが、え、怖い。どうしたの？え、疲れてるのよ。おそらく疲れてますよ。じゃあ、まあ、私のこと話しておこう。お前のことか。そうだ、ね、聞きたくて仕方ないやろ。今うずうずしてるやろ、その表情の裏で。お前はどこかに行くことは好きか。いや、この人そんなに好きじゃないんだ。インドアでしょ、どっからどう見ても。お前実は週末はなんかハイキングとかバーベキューが好きですみたいな話したらもうぶん殴るまである。いや、そうか、そう、嘘だ。まあまあ、そのうち好感度爆上げするんで問題ないんですけど、問題ないんですけどね。なんか腑に落ちないし、なんか普通のバツな。てかオリビエ様とお話ししたかったな。言っちゃったってください。おっと、まあ、密かにフェリシアに送らんでいいって。もうそのうちさらちになるんやから。ここ妨害はどのタイミングでするかな。やっぱあれか、あ、でもできんね。ちょっと追いつかれてきてるかな。よし、あ、ちょっと妨害、え、こいつまた妨害しようかな。なんかしてたの、こいつ頭爆弾しようかな。まあ、今は我慢の時ですわ。あ、ちょっと今来る。まあ、いや、でもエッグランド行く日だからね。今日分かってて来てるやろ、ユミちゃん。知らん顔しろ。相性は逆らないからね。ちょっとユミちゃん性格悪いよ。じゃあエッグランド見に行って。お前最近早いな、勤勉やな。あ、うるせえな。その顔どう見たらなんだ。さあ行ってきましょう。カーネガンダムに出てきそうな顔しやがって。食べたらなっちゃったかな。あ、ゼフェルそのうち送ってくるよ。いただきます。そのうち来るんで。明日が本番なんで明日に備えて寝ますね。あー、競ってきたな。いよいよ建物減っちゃったからね。ちょっとマルセル君も好感度が下がってきてるのかな。まあでもちょっとオリビエ様の相性を100にするまでは予断は許されない。何、誰、クラビス好きやな、お前らのことそんなに抱きたいんか。でもな、すまん、今日は分かんない。すまんな、やりますよ、俺は。これでオリビエいないとか、ぶち切れるよ。オリビエ様、日曜日いないことがあるよ。相変わらず鏡の前にいますね、日曜日。ああ、やるな、今日も元気だな。今日は西の日だから、外へ誘いに行きました。ごめん、ここへ行きませんか。いや、それは困るんですよ。せっかく誘いに来たのに。ダメだ。残念じゃ済まされないんですよ。オリビエ様。ちょっと、あなた、こっちも本気なんで、気が乗らないとか言わせませんよ。応援ですよ。ちょい。じゃ困るんですよ、オリビエ様。頼んます、オ
堀江さん、私と一緒に公園に行きましょう。断ってもあなたはこの同じ世界を何度も繰り返すことになりますよ。お願いします。無駄ですよ、オリビエさん。公園に行くまであなたに選択肢はないですから。お願いしますよ、公園。それじゃ困るんだってば。そろそろ折れた方がいいんですか、オリビエさん。どうでしょう、お疲れでは。何かそんなに断ったはずがないのに信号が来るんではないですか。応援に行きましょう。姉さん、なに爆弾持ってんな、姉さん。なんか面白いことやってみたい。ちょっと見ていこっか。公園に来たからね。知らない試練やめて。どうだ、大きさに関係なく落ちる速さは同じだ。楽しむしないことを信じきるな。なんだどうだ、大きさに関係なく落ちる速さは一緒だ。楽しむしないことを信じきるな。自分の頭で考え、自分の手で試すのだ。科学的思考はそこから生まれるものだ。無視しましょう。そっとしとこう。ん、今のはちょっと面白かったな。ちょっと歩こうか。何だったの今の。特に選択肢もないし。こんにちは、今日は2人なんですね。楽しんでいってください。公園って人がいないときくらい、人がいないときがないくらい賑やかでいいよね。ん、あのベンチ今日もカップルがいるじゃん。とりあえず向こうに行ってみようか。この人絶対ハイでしょ。おー、いいね。やっぱりね、素直でいいよ。ムーナ、ちょっとオリビエ様のこと好きになっちゃいそう。な、さ、あの身長のゾーンのとこに行ってみようよ。でもね、こっから未知なんですよ、私。お二人さん、なかなかお似合いですよ。ありがとう。おムーナとここで話してるのは楽しいけど、一応これもお仕事で立てないでさ、あんたの誰になるような話をしろって言われてね。厳しいのがいるからさ。だから他の連中の話も聞いた方がいいんだけど、どっちの話を聞くって言えば私が喜ぶと思う。これね、確かね、なんかね、一番相性がいいやつと一番相性が悪いやつを出してくるはずなんですよ。ちょっと八百長働いてみて。オスカーですね。オスカー。
これどうしてそっちを選ぶんですか。ひょっとして私のことよく分かってなかったんじゃない。やってね、やることが思ったのにさ。